伝説の大海賊道化のバギー戦争だ。 船に乗ってた伝説のクルー大海賊道化のバギー船長だろ。確かに俺だが、あんたがいりゃ怖いもんなしだ。俺たちを部下にしてくれ。えバギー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 。 起死回生のチャンスかもしれねえぞ。静まれ派手バカ野郎ども。おめえらこの俺に命を預けてみるか。キャプテンバギー俺たちはあんたについてくぞ。行くぞ野郎ども。新生バギー海賊団旗揚げじゃ。 キャプテンバギーに続け。いや、セカンド。おい、赤っ鼻。元気そうじゃねえか。ここは一つ海賊同士手を組まねえか。白い。こいつのことは。よし。よし。頂点に乗るか。仕方ねえ小僧だぜ。 痛い目を見せなけりゃ話が通じねえか。一度向き合ったら俺は逃げねえ。まったく、こんなことに巻き込まれたものだ。 赤っ鼻。 手を組むようになったかよ。白ひげ相手に同格だ。俺たちもついてくれキャプテンバギー。脱ぎろよ。任せろ。よっ。 我らも舐められたものだ。直々に俺が刑を執行してやる。 吹いてるぜ。マジランを派手に潰せ。
なるか。お前ら俺の冒険の邪魔をすんな。私はせん。麦わらのルフィ、死の淵をさまよいたいか。同じ相手に二度も負けねえよ。手だけは海賊王になれねえからな。おい、もらおう。麦わらや。ルフィ。親父、すまねえ。俺はとんでもねえことを。許せよビスター。息子一人守ってやれねえとは俺も衰えたぜ。悪いのはティーチの野郎だ。早くなんとかしねえとな。親父、エース、すまねえ。そんで、なんでお前ここにいるんだ。ヒロヒゲにどうしてもと頼み込まれちゃ、俺の男だ。力を貸してやろうと決めたのよ。天下目前まで上り詰めた大海賊同盟の元名手である俺様が来てやったんだ。大船に乗ったつもりで言いやがれ。その同盟をあっさり黒ひげに乗っ取られたんでしょ。だがそれも事実だ。黒ひげのやつをぶっ飛ばすまで収まらねえんだよ。じゃあ一緒に戦おう。黒ひげをぶっ飛ばしてるのは俺だって同じだからな。え？おう。でもそれにはゾロとサンジの力がいるんだ。先を急ごう。エニエスロビーで二人が待ってる。